よ。時計見てたよ。後でまだこの時間。だったらいい。この前なんてさ、もうあまりにも眠くてさ、うん、いいよ。朝さ寝たの少し出勤前に、そしたらさパッと起きたらやべえ昼休み終わっちゃったと思ったらまだね昼始まってなかった。かかす今何時だ。9時40分。寝に入ろうとも言っても眠れるよ。まあ眠れるけど、まあ本当このまんまになると明日すげえ。だってさっきクッキー食ったよ。マシュマロ食ったの。本当にマシュマロになるやん。クチュクチュペでも採点しなきゃ。生クリームあ、大丈夫です。焼いてもらってたの。あ、ママ食べる？カツオ切ってた。あ、取ってるよ、餃子。ああいう感じで。口座からデビットカード。してそう引き落とすやつ。でも楽天で買い物するときは絶対楽天カードだけど、そっちの方がでポイントで入るから。いいよ。時計見てたよ。後でまだこの時間。だったらいい。この前なんてさ、もうあまりにも眠くてさ、うん、いいよ。朝さ